エンゼルス25得点で勝利。お疲れ様でした。最後まで観戦した球場にお越しの皆さん、お疲れ様でした。フレッチはメジャーでもやれるってところをアピールできたような。復帰あるかも。フレッチをやるは早く上げてくれよ。まあ大谷はこんな価値格の試合よりもっと厳しい試合で打ってくれた方がありがたいよ。こんなタイミングで余計な運使わなくていい。完全に疲れちゃった。まあこれで勢いつけていこうや。頑張れ天使軍。3時間で終わったか。25点って大谷3本だけ打ったのかと、ウキウキで見たらザコやんけ。大谷があと1本は打ってほしかったが、まあ派手な試合だったな。大谷、今起きてきたやつらがっかりさせたろ。エンゼルス25得点、大谷7打数1単打。1点取られたのが余計だったな。まあ25点も取ればね、そりゃ勝てるわ。これでも3時間か。早くなったな。終わった大賞だけどなんか物足りない。今日嫌なのは大谷の最後の2打席がゴロだったことだな。ゴロ谷モードは良くないからそこが不安。25点取った試合見たの初めてなんだけど疲れるね。意外にも3時間で終わったな。それでも3時間くらいなのか。ピックロ様々やな。よかったぞフレッチ、レギュラー目指せ。昨日よくこいつらに負けられたもんだな。ところでフレッチャーってなんで打てなくなっちゃったのかな。理由がないとまた打てなくなりそうだな。これで明日完封負けするのがエンジェルスなんだよな。ネビン、見たか、これが全員野球や。レンドンさんは楽しそうで何より。ちなみに明日負けたらエンゼルス負け越しです。ご視聴ありがとうございました。